ずっと疲れていると感じているあなたへ、毎日なんだかしんどい、そんな気持ちになっていませんか？頑張り屋さんほど誰にも頼れず一人で抱えがちです。星の流れでは今は回復と休息がテーマの期間。あなたはちゃんと立ち止まっていいんです。小さな深呼吸を忘れないで。あなたの心が少しでも軽くなりますように。